おはようございます。魔女めぐみです。今日も青いカラコンで失礼します。これラスイチ残ってたんだよね。渡辺直美プロデュースのエヌズコレクションのサバ定食、ちょっと朝からどぎついですけどすいません。今日は何をやっていこうかと思うと、またメイクいつものでね、このメディアのフェイスパウダーをこの太陽光の下でやろうかなって、そしてあのロージーローザーのこのパフでやってみようと思います。じゃあ、あのセザンヌの皮脂崩れ防止下地は塗ったので、こちらのラネージュのマスクにつかないファンデーション塗っていきます。サンドという色でございます。ではでは、こちらを早速塗っていこうと思います。あー、こぼれてる。こぼれてるやないかい。あれ、これって、パフは、なんかパフついてたけど捨てたのかな？捨てたのが。私のことだから捨てたんだな、こりゃ。じゃあね、このロージーローザーの、このパフを使っていこうじゃないかい。これやって、完全につけすぎるよね、これね。こんななっちゃったよ。でも、大丈夫、きっと。ロージーローザーのパフなら、なんか念のためこの辺からつけます。いきますよ、メディア。くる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 、ほら、こうやって伸ばせんじゃない。こうやってぴよ、伸びる伸びる、伸ばせる伸ばせる。ねちょっと鏡で見てないからまだわかんないんだけど、鏡よ鏡、世界で一番美しいのは誰？ガー。はい。こんな感じ。ちょっと待って。こっち側にミラノコレクションをつけてみますね。ミラコレをこっちにつけます。これね、こういう何歩こうやってやってもね、このパフね、本当に綺麗につくんだよね。すごいよね、このパフ。このもちもちのやつね、間違えないようにね、みんなね、こうパタパタパタってやってもいいけど、磨くようにこう塗ってもね、全然大丈夫。普通のパフだとこんな磨くように塗ったらね、変な風になりそうなもんなんだけど。画面上ではわからんと思いますが、まあミラコレの方が当たり前にいいんですけども、やっぱりね、こちらのメディアの方が小じわを目立たせる。やっぱ乾燥なのかな。ミラコレはね、なんぼ塗ってもね、なんぼこうやって塗ってもね、小じわが目立たない。でもこちらはね、ちょっとね、この辺の小じわが一番はっきりしてるんだけど、この辺の小じわがちょっと目立つな。悪くはないと思う。これがね、12,000円で、こちらが、まあ、ちっちゃいサイズで500円かな。あれぐらいだっただろう。ファンデーションが500円かな。このちっちゃいサイズで、まあ、1000円しないぞぐらいの。で、結構入ってるから、そう考えると、色的にはね、同じような感じ。結構優秀じゃないでしょうか。しっとり具合も同じような感じ。ただ、目の周りはね、ちょっと、目の周りはね、ミラコレの方が圧勝ですけども。でも、そこまでの変わり、すごい変わるっていうのはないかな。いや、優秀だな、メディアも。メディアを、プチプラがいい、プチプラパウダーがいいぞーっていう人は、
メディア使ってもいいかもしれない。そんなにね、大差は、パッと見ね、この、多分、こう、今私にね、こう会って、どっちがミラコレだと思うって言っても、パッと見はあんま気づかないと思う。結構メディアのパウダーが優秀なのか、このパフがクソほど優秀なのか、これは絶対に本当にパウダー塗る人は買ってほしい。何度も言うよ。このもちもちのやつね。このロージーローザエアリータッチパフラウンドタイプ。これは丸だけど四角いタイプもあって、どっちでも同じだと思うんだけど、このクッションファンデ用とリキッドクリームファンデ用って書いたんだけど、どう考えてもこれは、パウダー、フェイスパウダー用。絶対。これで3から出てる新しいフェイスパウダーのパフに超そっくりで、そのパフがね、うんと優秀だってね、メイクさんの間でも噂になってるらしいです。らしいですよ。そしてね、アイシャドウ何使おうかなと思ったの。そんな時、私、マジョリカマジョルカを持ってたなと思って、どんだけ持ってんのかなって思ったら、こんなに持ってたのよ。だちょっとマジョマジョ使ってみようかなと思って。それでさ、挙句の果てにね、なんか好きな色なんだろうね、これね。同じ色2つ買ってたのよ、同じ色。これが303。ん？老眼です。秘宝、老眼です。多分、303だな、これ。RD303 かな。これね、これかわいい、かわいいと思うよ。この色味は、こんな色です。かわいいです。なんかね、赤茶っぽい感じね。ちょっと塗ってみましょうか。塗ってみましょうか。じゃ、この、ユアグラムの両方に筆ついてて、収納どうしていいかわかんねえぞっつうね。でもこれね、もほもほでね、いいんだよね、これね。これを、使ってみましょう。このマジョリカのね、アイシャドウもね、優秀なのよ、これ。500円の割に。これね、なんなら一色使いでもさ、できねえことねえんだけど、多分ね、私はあんまり一色で、目元を仕上げることはあまりしませんけども、こうちょっと二重よりもちょっと空いたとこまで見えるように、二重幅よりもちょっと上、うちらの世代だとね、まぶただだ下がりになってきてさ、なんか二重なんだか何重なんだか一重なんだか分かんなくなってくからね、これをこう塗ってみます。 RD303 ね。そして、これかわいいな。BE330、多分。BE330 です。こちらを、アイホールに塗ろうかな。この、こっちの、大きい方で。どんな色かな。あ、ちょうどグラデーションになる感じじゃない？これ。ちょうどグラデーションにいいんじゃないのこれ。ねえ。そして、心さんがね、長年にわたって涙袋に愛用して、そこも見えているというゴージャス姉妹。これかな ?BE286 かな、これかな、多分これだった気がする。これが心さん涙袋にずっと愛用してた気がする。こちらを、心さんはこれ小指で塗ってたね。ちょっと真似してみようかね。無理、小指で塗るの無理。ちょっと待って、小指無理。姉ちゃん小指無理は無理だわ。小指とかちょっと器用すぎて、これ小指で塗るの無理。筆の粉を落とし、これあった方がいい。100均で。これあった方がいい。絶対。あ、洗って何回も使えちゃう。じゃあね、これを涙袋に。こういう色だよ。綺麗だね。
これがね、ナチュラルなんだよね。心さんが使うぐらいだから。心さんはどっちかっていうとね、あの、ナチュラル思考っていうか、本当はがっつり、ちょっとこの色を、今の下の色をここにも塗っています。本当はあの方がっつりやってんだけどね、がっつりやってるように見せないテクニックをお持ちでございますの。こんな感じ。これでいいんじゃないの、これ。他にも、この色も可愛いのよね、この色。フローティングの BR701。この色も可愛いよ。わからないかな。さっきの涙袋の色とあんま変わんないのかな。ちょっとこっちに、これはこっちの涙袋塗ってみますね。あ、若干ちょっとピンク味。こっち黄色味でこっちピンク味の。あ、綺麗よ、綺麗よ。キラッキラだわ。これキラッキラだわ。ちょっとこれ、厚ぼったくてね、幅広くなっちゃった、この。小指で塗ったせいでベタってなっちゃった、今、さっきさん。こっちも綺麗よ、これ。ただね、あの、ちょっとピンク味だね。涙袋だったらこっちの方が自然かもしれない。自然好きの人は。そして、一旦涙袋に影を描きますね。この、いつもの、キャンメイクパーフェクトマルチアイズ01で、ここに、影を描きまーす。狭くしてね。今時の涙袋はちょっと狭くしてね。めぐみ調べです。めぐみ調べで。今時の涙袋は狭い方が流行ってます。あくまでもめぐみ調べです。なんか街行くおしゃれさんを見るとみんな涙袋を狭めに変えております。こっちもね、ちょっとこれからランチに行くのにさ、どっちかの目に合わせていかねえけどね。涙袋、まあ、いっか。おめえの涙袋、色違うなって言われちまうけど、まあいいや。まあいいや。そして、眉毛を描いていくぞ。眉毛を描いていくぞ。眉毛ブラシあった。これさ、覚えてる？すげえ前に買った、あの、付録。こっちが最近買った付録で、こっちすげえ前に買った付録、私、ひそかにこれ使ってたのよ。何使ってたかっていうと、これを眉に使ってたの。髪色に似てんなと思って。ちょっとやっていくね。これの、ここだよ。ちょっとやっていくね。本当にね、このロージーローザのこの筆、ガッチガチに噛まれた後あるけど、ガッチガチに、コロスケに噛まれて、この断面がこんなことになって、こっちが使えねえ感じになったけど、もう一回買うよ、私は。私はもう一回買うよ、見つけたら。こちらのね、細い筆。これね、あれなのよ。100均とかでもさ、斜めカットのやつとか売ってんのね。こういうやつとか売ってんだけど、腰が違うんだよね、腰が。腰が違うから、本当に描きやすいのよ、腰があって。この、さ、髪色に合ってて可愛くない？なんか、今ちょっと髪色がさ、ちょっと伸びてきて、あれになっちゃったけど。あれってなんだって感じだけど。オレンジ、私はね、いつもオレンジにしたりしてるけどさ、そういう、その、髪の色に合わせて、結構この、付録、活躍してたんよ。意外と。もしかしたらね、あの、もしかしたら、使う頻度はこれ一番高かったかもしれない。付録を大事にする女。そしてデパコスを使わねえ。せっかくあるデパコスよりも、付録を使ってる女。そんな女どうですか？そんな女いかがですか？なんかさ、前回さ、ラブホーに連れ込まれそうになった話、載せたじゃん。そしたらさ、登録者さん一人減ったんだけど。そんなので減ると思って。ちょっと待って、すげえ粉飛びしてる。めっちゃ粉飛びする。あれなんでこんなに飛んでたっけ粉。あ、やべ。このついたやつでここパッパってやっちゃった。やばいやばい。やばいぞやばいぞ。
なんか最近はさ、眉毛全剃りしてさ、もうなんか、あ、違う色、ちょっと濃いめの色を取りました、今度は。眉全剃りした方がなんか嗅ぎやすいなって、思ったんですね。でもなんか、今日うまくいかない。今日うまくいかないよ。こっちと合わせて、この高さを合わせて、高さを合わせるとここじゃねえかよ。ここじゃねえかよ。左右対称に。なるべく左右対称に。しようと思ってますけど、ぶっちゃけ前、ちょっと、変な色ついてる色々。ぶっちゃけ前髪ある人は、そこまで気にすることないんじゃないって、思います。うん、前髪で隠れる。大丈夫だ。んでさ、眉尻、やっぱ落ちたくないから、このエクセルのリキッドアイブロウで、やっぱ眉尻は描きたいわけ。で、これね、一番明るい色なんよ。これのシリーズ。これのシリーズっていうよりも、リキッドアイブロウ、いろんなリキッドアイブロウいろんなところから出てるけど、その中でも一番明るいんじゃないかなと思って買ってきたのね。ここだけ色変だと違うとおかしいからちょっとこう伸ばしますけど、眉尻がさ消えるとさ一気に間抜け感で出るからね。でもこれはほんと落ちない。15時間落ちないっていう触れ込みがあるだけに落ちないよ。なかなかやりおるぞ。まあ眉毛はこんな程度にしときまして、でアイラインはね、今日昼間だから、このソポのマロンブラウンにしておきます。このマロンブラウンが可愛いんだよね、この色。見ててね。近づく？いい？大丈夫？登録者さん減ない？大丈夫？まあ、あのさ、バイク動画載せた時に、一人増えたんよ。もしかしたら、この人はバイクのことを上げてる人なのかなと思って、登録したら突然なんか違ったみたいなので解除されちゃったのかなって思ってるんですがね。でもなんか強烈な話だったのかなとかってちょっとね、あの不快な思いさせちゃったかなとかってちょっと気にしたわけ。メーターもたまにはそういう気にするわけよ。でも速攻でまあいいかと思ったけど、このマロンブラウン可愛いと思わない？このマロンブラウンの色、これなんかこう他にあんまりない感じのさ、こうダークブラウンとかと違って昼間にはもってこいな色だと思いませんか？思いませんか？そして下のラインもこのあの各二重ライナーセザンヌのこれをね使って薄め延長。昼間だからね、すべて薄めにね。ここ、ちょっと二重の線を書き足します。ここまで目ありますっていうふうに書き足します。こんな感じで。そして、ちょっと加減が足りねえなと。こうやった後に、もう一度こいつを出しまして、もう一度こいつのこいつでもうちょっと影をこの辺までこう足した上にここの線をぼかす、延長線をぼかす感じでこうやりますね。そうすると昼間仕様のこんな感じの目に仕上がります。どうでしょうか？目延長してますか？目の幅延長してますか、ますでしょうか？そしてさ、だしさん、あのラブホ話の動画でさ、マスカラ塗るの忘れたのよね。気づいた？マスカラ塗るの忘れてたとかって、激漏れメイクなんてさ、激漏れなのにマスカラ塗らねえってどういうことだよって話じゃない？びっくりだったんだけど。自分でもびっくりしたんだけど。マスカラ塗ってねえじゃんと思って。マスカラは、これも、ソポの、ブラウン。このね、ソポの色はね、可愛いし、繊維も入ってて優秀だし、ファミマ、行った方がいいよみんな。このブラウンカラーも可愛いよ、マジで。
こんな感じのブラウンです。ほら。赤茶っぽい感じっていうか、可愛いと思わない？なんか、別にブルベでもイエベでも関係なく使ってもいいんじゃないでしょうかと私は思うわけです。下まつげ、下まつげはね、ちょっとむずいんだよね。ないから。下まつげないからさ。適当に塗って終わり。こんな感じで。うん。漏れたんじゃない？ちょっと。漏れたんじゃないの？そして、ここの粘膜部分は必ず、濃い色の方がいいのね。この、隠しライン。隠しラインは、ちょっと目に入った。目に入ったってへっちゃらさ。隠しラインは濃い方が、はっきり、お目目がはっきりするんで、こう、ライン引いてないようで引いてますよっていうね。意外とね、こういう風に、こんな感じで。うん。自然に漏れたんではないでしょうか。では、こちらもやっていこうと思います。そしてハイライトを塗ります。これはね、あんまりゴールドすぎると化粧感が出るんで、この何も色づかないけどびっちゃびちゃになるっていうね、ロム&をつけまして、夜はやらないこのポンポンポンをポンポンポンをやって、太陽光に当たった時にね、綺麗なのよこれ。かといって変な余計な色つかないから、こうこの辺がこう光ると綺麗なのよね。こうこうこう、これね、このツヤよ、このツヤ、このツヤをこう与えるのよ。こんな感じで、このマスクから上が勝負だからね。勝負、何が勝負だか知らないけど、で、昼間はさ、あんまりこの辺にこう、つややかすぎても、なんか汗かいてる人みたいに見えるから、ここだけにしときます。この、つやつやハイライトはね。そして、いつもつこてる。いつもつこてる。マキアージュ先輩、あ、いた。マキアージュ先輩のハイライトを、使って、指で塗りたいとこだけどね、どの指も開いてない。開いてる？これ。大丈夫そう？待って。これ大丈夫そう。ここの、この辺の色を取って、このシンデレラゾーンに、薄めにね、なるべく薄めにちょっと伸ばしたいとこだね、昼間は。だからこのベージュら辺、ベージュら辺でもいいね、白よりもベージュら辺、この辺の。このシンデレラゾーンは、綺麗に、させたいので。で、こっちの下の、この辺のベージュで、ここら辺。そうすると、なんか、汗かいてテカテカしてる人みたいには見えないので、こんな感じで。こんな感じでどうでしょうか。もうちょっとこの白を、こういうふうに。目の下。あ、いいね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 。いいね。そして、この薄く色つくマック。マックのウォームソールのチークを、このでっかい筆でふんわり。でっかい筆でふんわりと乗せましょう。昼間はふんわりと。ランチ行くからね、一応マスクも外すから、ちょっとはね、血色感あった方がね、いいかなと思っております。こんくらいでいいかな。こんくらいで。で、一応ね、一応、
この涙袋の影のこっち側にあるこれを取って、この辺からノーズシャドウをこうやってこの辺にこう、この色ね、こんな薄く見えて意外とノーズシャドウにしようとすると結構つくから、ほら見て。でもね、結構最適なのよ、この色が。これ影のパレットですね、これは。ノーズ入れるとね、ほんと全然違うからね。私はこの小鼻の広がりが気に食わないんで、この辺からの広がりが気に食わないんで、ここで潰しますけど。あと、ここが。そうするとね、マスクで上の部分をはっきりさせる感じに仕上がったんじゃないでしょうか。この、もともとはね、これをつけて検証しようと思ってたわけなんですが、結構これは優秀でございました。こんなに高い金出せないよっていう人は、これと、必ずこちらをお求めください。お買い求めください。これでね、なんかね、十分かと。それでは、髪の毛をセットしまーす。出来上がりましたー。整髪料つけてませんが、とりあえず髪をアイロンで伸ばしました。で、口には、この、メイベリンのマットインク、ステイマットインク SM210 をつけてから、これマットなので、このディオールの、マキシマイザーね、マキシマイザーのポロピンク010かな ?010 のポロピンク。これ可愛いでしょ?このポロちょっと入ってる。こんな感じのグロッシーなやつを塗りました。まあ、マスクするときはね、ちょっとね、ティッシュオフしますけど、マスクするときは、マムと。そうすれば、こっちはもう、唇のもう中に吸い込まれてるんで、もうすでに。食事してもほとんど落ちないでしょう。落ちないでしょう。ちょっとね、整髪料をつけてないからね。マッサマサになってくる、マッサマサ。で、この、昼間の、激漏れメイク。いかがでしたか?これね、青いコンタクトじゃないともっとね、わかりやすかったのかもしんないけどね。このね、角二重ライナーを、下に、まぶたの下というか、ここに使ったのが、このね、このセザン、これで、いつも涙袋の影を皆さん描いてますが、私はもうここの、昼間は下、薄い方がいいかなと思って、この延長ラインを描いてます、これで。あと、ここの二重、二重だぞ部分、こっち書いてなかった、二重だぞ部分をここまで目だぞっていう部分を書いてます。でさ、マジョリカやっぱり可愛いよね。おすすめはこの RD303 二重幅に塗ったやつと BE330 これの2個使い、上は。そして涙袋はこのゴージャス姉妹なんて言うんだよね。BE286。この3つで仕上げました。いい感じじゃない?これ。そんで、ファミマコスメのソポのマロンブラウンの、このリキッド。これね。と、茶色の、こちら。これ茶色。ちょっと待って、もうめっちゃ見えねえ。カラーマスカラ、01かな ?03 かな?でも茶色です。うん、オレンジではなく茶色です。オレンジはオレンジで、あ、また別にあるんだけど、ここにはないけど、これ。か、渦があるんだったら、渦のバーガンディでも昼間は可愛いかもしんない。これ。これでも可愛いかもしんない。でも、どっちでも可愛いんじゃないでしょうか。こんな感じでよろしいでしょうか。なんか、ついでに雑談でもしようかななんて思ったんですが、あまり思い浮かばなかったんで、また質問よろしいでしょうか?はーい。皆さんは、3つ、ドラゴンボールシェンロンに願いを叶えてもらえると言われたら、何をお願いしますか?
お願いを増やしてほしいとかそういうのはダメ。この3つ、何をお願いしますか。私からの質問でございます。じゃあ良い一日を。私最近調子がいい期間なんで、ポンポンポンポーンって動画を出してますけども、またヒューンって体調になったら出せなくなっちゃうかもしれないけど、その時は気長に待っててくださいね。調子がいい時期にポポポって出します。では良い一日を。ご視聴ありがとうございました。